今回はブルガリア・ビザンツ帝国戦争を解説するよ。ビザンツ帝国はブルガリアの領地トラキアに要塞を建設し、チュルク語系民族のブルガール人に賦課金を要求したが、彼らはこれに反抗して戦争を仕掛けた。755年にブルガール人は帝国に侵攻したが、ビザンツ帝国の皇帝コンスタンティノス5世の軍隊もトラキアでブルガール人を破った。ビザンツ帝国は続いて759年にマルケラで、そして763年にはアンキアロスで勝利を収めた。ブルガール人は767年に講和条約を結び、それは5年の間遵守された。しかし772年にビザンツ帝国はブルガリア軍が奇襲攻撃の準備を整えていることを知り、武器を取って再び彼らを制圧した。761年にカーンとなったブルガリア軍の指導者テルベルは3年にわたってビザンツ帝国軍と戦い、コンスタンティノスが死んだ775年に講和を求めた。今回の解説は以上となるよ。最後までご視聴ありがとうございました。